高い高いココナッツの木に命綱もなしに登っていく男性。フィリピンではこのように素手と裸足で木に登ってココナッツを収穫します。まさに職人技、さすが現地の人と思ったら、なんと登っていたのは日本人でした。見て、こうやって手順は半年前からフィリピンに滞在している鳥川博之さんと奥様の澤さん、3人のお子さんたちと一緒にフィリピンの田舎での生活を満喫しています。一家はなぜ日本からフィリピンへやってきたのか。今回はとある日本人家族のフィリピンらしさてんこ盛りのプチ移住生活を取材しました。鳥川家の長男康介くんの朝は鶏のお世話から始まります。鶏たちを庭に放して小屋のお掃除、そして鶏の餌を作ります。有機飼料に生ゴミや草などを細かく刻んで混ぜることで発酵を促します。何日ぐらい発酵させるの？発酵させたものがこちら。すごい食いつきいいね。3羽いる鶏のうちの茶色い子はなんと卵をインキュベーターで温めるところから育てたそうです。そんな回もあって鶏たちは自ら巣箱に入っていくくらい康介くんに懐いています。三男の祐介くんはヤギの餌やり担当です。スイカ好きなんだ。スイカとマンゴー大好き。あとランブータン。あ、怖くないんだ。すごい触れるんや。こちらの食べ残しを食べてくれてるありがたい。草も食べるし、買いたいなってちょっと。畑の草刈りたいとか食べてくれたら。ナタ？こっちの人が使うやつ。マラタパイで買いました。康介君が紐上にかけたんです。康介君あそこまで登れんの？こうやってかけました。すごすぎる。日本にいた時から自然と触れ合いながら育ってきたという3人。みんな木登りも工作もとっても上手。ちなみにこの滑り台も靴箱もご飯を炊くかまども手作りだそうです。一家が滞在しているのは以前当チャンネルでも紹介した語学学校デティの一角。洗濯は基本的にひろゆきさんと子供たち、そして料理は澤さんと子供たちが担当しています。日中はひろゆきさんはリモートで日本のお仕事、そして時間があるときは庭でココナッツを収穫したり海で魚釣りをしたりします。一方澤さんはフィリピンを拠点に活動する NPO 法人イマジナスのお手伝い。現地のスタッフたちと一緒にこの土地でのカカオビジネスの立ち上げに取り組んでいます。そして子どもたちは日によって現地の学校に行って授業を受けたり、デティのアートクラスに参加したり、ひろゆきさんや澤さんに同行してフィリピンならではのアクティビティを体験したりしています。日本ではどちらに住まれて？広島県の大崎上島っていう瀬戸内海に浮かぶ島があって、そこに暮らしました。瀬戸内海の島から今回フィリピンに。そう、島から島へ僕の仕事の話で学校と町地域をどうやってつなげるかとか、それをこう10年やってきて、ちょうど40歳になる年だったんで、50歳までこれをやるのかなっていうのを、ちょっと考えたいなと思って、今後どうしていこうかなっていうのをこうゆっくり考えたいなと思って、結果的にここになったっていう話です。退職されたんですか？それとも今も続けてらっしゃる？辞めたものもありますが、リモートで続けられるものは続けてます。私は、建築の設計事務所で、商員として働いています。
私の方はもうやめてもいい覚悟でいました。結果的にはやめてないんですけど、戻ってきたらお仕事を継続してさせてもらえるっていう。そもそもね、もともといつか海外で暮らせたらいいねっていう話とかもしてた。お仕事を海外でしている。でしかも家族も一緒にそこにいる。そういう仕事仲間というか知り合いがいて、自分の人生の中にそんな海外で暮らすっていう選択肢があったんだ、残ってたんだって、もっと昔にもうそれはなくなったと思ってたんですけど、結婚しても子供がいても、しかもそんなキャリアがなくてもなんか海外で暮らすっていう選択肢があるんかって思った時に、そんなチャンスがあるんだったら絶対行きたいってなんかメラメラと思ってしまって、どうやったらいけるかなとかをなんか模索してました。何年か。一番ハードルが低いというかね、治安も良くて、日本とかからそんな遠くなくてとかっていうのが、フィリピンですね。フィリピン何回も行ったことあるんですよ。あ、そうなんですね。お二人は NPO 法人イマジナスと語学学校デティを運営されている高橋さんを頼り、昨年家族みんなでフィリピンを訪問。結果ここに半年間滞在することを決めました。仕事を続けながら現場を離れるのが、限界半年ぐらいかなっていう。どれぐらいいたいっていうので、最低半年かなってポロッと言ったら、その最低をもぎ取ってくれたって感じですね。仕事仲間はいやマジかよっていう人たちもいましたけど、そういう時期かもねっていうことで行ってらっしゃいの方が多かった。最後にみんなそう言ってくれましたけどね。お子さんたちに行くよって伝えた時に反応が、いやそれがね、それが一番ドキドキしま恐れしたね。てたことで、長男はねもう小4なんで絶対行きたくないって言ったらちょっと難しいなと思ってたんですよ。友達とも仲いいし、学校もめちゃくちゃ好きなんですよね。なんですけど、じゃあここから先同じようなことを言ってできるかっていうと難しい。もう今しか多分チャンスがない。去年行ったフィリピンにさ、また行こうと思うねんけど、半年いいっていう感じで。半年か長いなけどいいのみたいな。楽しかった思い出がたっぷりあるのでないなって言いながら、それよりも楽しかったのが上回ってくれたのかなと思います。去年行った3日間、それはお子さんたちにとっても楽しい思い出になって、なりましたね。あれがなかったら来れてない。お子さんの英語教育の観点でいらっしゃる方も結構多いんですけど、鳥袴家はそこは全然だから子供の教育環境は今の行ってる小学校の方がはるかにいいと思ってる。親側のそうです。そう完全にそうです。子供たちに何かさせたいとか、英語をなんかすごく喋れるようになってほしいとか、聞けるようになってほしいとはちょっと望みがありますけど、そこを目的にはしてない。ここで暮らすだけで、暮らしてくれるだけで十分だと。施設に入った留学じゃなくて、ちょっと生活をしようって思った理由とかってありますか？それしか思ってなくて、その留学どこかの施設で生活面サポートしてもらって語学を学ぶとか他のことに従事するっていう感覚がまずなかったです。自力で生活してみたいっていう。違う環境で。そうですそうですそうです。料理にフィリピンに来て目覚めちゃって、フィリピン料理をすごいやってくれて。すごい。煮込み料理が多いかな。あとは何かしらのスープ、あとはなんかきゅうりかサヨペを刻んで生野菜として出す。作ってみたフィリピン料理でお気に入りのとかありますか？簡単に作れるなと美味しいなは気に入らう。まず近所の魚屋さんで魚を購入します。この日は新鮮なキハダマグロをゲット。フィリピンではこのように常温で魚が売られていることも多く、日本人にはちょっと抵抗がありますが、このお店ではその日の朝取れたての魚が売られていて、とても新鮮なんだそうです。次に市場で野菜を購入します。澤さんのキニラウで使うのはキュウリ、トマト、紫玉ねぎです。ついでにデザートもゲット。フィリピンの市場でよく売られている中が黄色のスイカです。
う顔見知りですね。材料が揃いました。まずキハダマグロをさばきます。ちゃんと取れますね。そうなんですよ。意外と取れるやん、使えるやん。日本でもよく魚をさばいていたという澤さん、とっても手際が良いです。そして今日は三男の祐介くんもお手伝い。で、あとは最初はお魚屋さんでパストしてとかってたんですけど、子供がこの鱗取り作ってくれたり、さばくのもやってくれるようになって。あえてさばくとこから楽しみたい。そうですね。魚の身を小さくカットしていきます。きゅうり、トマト、紫玉ねぎも同様に小さくカット。切った食材を一つのボウルに入れて調味料で味付けします。カカオベネガをもらったので、まずアルコール発酵してカカオのワイン、お酒ができて、その後の発酵でビネガーになっていくっていうので、まろやかで美味しい。フルーティーで美味しかったんで、もうお料理にバンバン使ってるんです。スープとかも日本やったらなんかだしの素か中華スープかブイヨンとかコンソメとかでこう何にしようかなとかやけど、シンプルにニンニクと生姜とお塩で美味しいやんとかちょっと気づかされましたね。味付けってどうしたらいいんやろうみたいなの全然分かってなかったですけど、足してこういう味にするっていうよりかは入れたものを引き出すっていうか、スープってなんかメインのおかずじゃない、添えるものっていう感じ、一汁一菜の汁みたいな。そうなんかここにお肉かお魚があってスープじゃないとあかんと思ってたんですけど、スープの中にお魚かお肉あったらええやん、お野菜も入れてメインのおかずになるって自分の中でこう変えたら一品助かるじゃないけど、それはもうすごく気が楽になりました。あとは冷蔵庫で味をなじませたら完成です。キニラウ作りと並行して庭では長男の康介くんがかまどの火起こし。絶対いいな、さっき来そうで火がつきや。あ、それとマッチ。あ、いいんじゃない？やっぱり鍵最強や。だから燃えてくれと。台だけ作って、これは買った、この作ってるメーカーがあって、土泥でこう固めて作る、本当にハンドメイドですよ。こうやってパチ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 ってやって1個買いたいって言ったら100です。ここのスタッフのお家で使ってるかまどを参考に、その辺に落ちてる枝とかココナッツリーフを燃やしてます。地元の田んぼで採れた有機米を炊きます。鳥釜家の生活でとても印象的なのが3人の子どもたちがかなり家事に参加していることです。なんとナタや包丁などの刃物研ぎも次男のタクくんが担当しています。普通は親がやってるかもしれないですけど、まあ、やるっていうんでやってもらったんです。あ、本人がやりたいってあ、そうですね。やりたいって言ったことはちゃんと危なくないように見つつもやらせてあげるっていう。そうですね。多少のかすり傷もね、しょっちゅう、ここはやっぱね失敗してみないとわかんないですね。確かに。失敗してるのをこう見守る。ひろゆきさんのココナッツ採りを見学させてもらいました。現地の人がココナッツクリーニング来られて見てたら、もう簡単に登って本当に命綱なく登るんだっていう、ふざけて登れない。はじめ銀色のネズミ返しありますけど、あれの上ぐらいがもう精一杯で、まず足が痛くて足置くところはもう尖ってるんで裸足じゃないと登れない。登れない。もう痛みをこうこらえながらやってて、少しずつこう距離がで、あと高所恐怖症なんで。そうなんでむしろ登るんですかじゃあ。いや、せっかく来たしね、なんかね。切り込みのとこに足をかけていく感じ。あ、そうですね。切り込みがずっとありまして、
ただその足によって切り込みの位置が全然違うんで、回転しながらもあるし、そもそも届かない時があるんで。滑りはしない？滑る木もあります。これはあまり滑らないんで。手は基本抱えてるんですか、幹を？それとも手もかける？基本抱えてる。じゃあ幹が太すぎると、そうもうすっごいもうやりにくい。これは登っているひろゆきさんの視点。ココナッツの木がいかに高いかがよくわかります。めちゃくちゃ景色いいっすよ。現地では専門職にもなっているココナッツの木登りと収穫。とても重いココナッツの実は落下して下の人にぶつかると大怪我をしたり、最悪の場合死亡してしまうほど危険です。だからこうやって定期的に実を間引く作業がとても大切なんだそうです。すごーい。ストロー持ってこない。なんかそろそろ帰るって。どう？美味しい。これは美味しい。取れたてを割って飲むココナッツジュースは味も格別です。うまい。一方、澤さんと康介くんはカカオ農園で木の枝を間引く作業をしていました。そうカカオの木がどこに割ってるかを、さっきのは Google マップ。そうエリアここやなっていうので、だいたい面積とかももう Google マップで測って。すごい。これから立ち上げるカカオビジネスでは、地元の農園で収穫したカカオを使ってクラフトチョコレートを作り販売することを計画しています。栽培の工程も豆の発酵や乾燥、ローストの方法もまだ全てが手探りの状態。さまざまな手法を一つ一つ試してデータを取りながら検証していきます。このカカオ事業に一緒に取り組んでいるのは、レティやイマジナスでさまざまな支援活動に取り組んできたとても頼もしい現地スタッフたち。そんなスタッフたちと一緒に澤さんもとても生き生きと楽しそうに取り組んでいます。スタッフと一緒に行ったカカオフィールドが一番楽しかったですね。なんか暑いししんどいけど、なんかみんなニコニコして楽しくやってたりとか、一緒にお昼ご飯食べる時とかもあって、そういう時はリラックスしながらちょっとビサヤ語を教えてもらったりとか、楽しいこう会話があったりとかで、自分が思ってたフィリピンでしたいなっていうのに、地元の人とフィリピンの人と簡単なことでもいいから何かしたい。それがまさにカカオフィールドだったなと思うんです。なんか真面目だなと思います。時間とかもきっちりしてるし、作業もしっかりこなすし、とにかく手が早いわーって、どっかでサボってるとかも全然ないですし、私が10時やな、そうそう休憩しようかなって言って、スナックタイムって言うまでずっと作業してくれてるんですよ。ちょっとした待ち時間にすごく楽しそうに一緒に話されてて、言葉が違う相手でもこんなに打ち解けられるんだなって私は外から見てて思ってたんですけど、そうなんです。なんか子育ての悩みとか聞いたりとかして生まれたてのベイビーが夜中泣くんだよ、日本でとか、君の場合どうしてたみたいなのも、そういうプライベートなことを話したり聞いてくれるっていうのも、信頼してくれてるんかなとか、親しくなれてきたのかなとか、思えてすごく嬉しかったです。それは多分ゲストとして過ごしてるだけだったらなかったと思います。一緒に作業する時間が多かったから、そういう関係になれたんだと思います。コミュニケーション取りながら同じ作業をみんなでするっていうのができたのが、もうすごい幸せな時間でした。ひろゆきさんは週に5日、地元のサッカーチームでコーチもしています。チームの練習や試合には鳥釜家の子どもたちも参加。子供がサッカー習ってるんで、ずっと探してたんですよ。サッカークラブここでやってるっていう話を聞いて、コーチに連絡取ってくれて混ぜてもらい始めたら、コーチの方からコーチやってくれんっていう話がありまして、いやもうそれはぜひぜひっていう、指導ってことでもないですけどね、なんかドリブルとかパスとかシュートの練習するっていうのよりも、なんかみんなで楽しくサッカーができたらいいなぐらい。びっくりしたのが、まずグラウンドから、今草刈ってますけど、この前草刈ったんで、これも草ぼうぼうだったし、その辺石ころ転がってるし、裸足の子もいるし、クロックスの子もいるし、日本とは環境が違いすぎてちょっと衝撃を受けて、サッカーボールも持ってないんで、みんな家で練習もできないんですよね。いやこれなんかできんかなと思って、い
日本で所属してたサッカークラブのコーチになんか寄付できんかねっていう話したらめちゃくちゃ集まって50から60ぐらい全部でシューズとシャツと全部持ってきて寄付したっていう。この中の大きいシューズはコーチが履いたっていうコーチのシューズなかったみたいなそういう環境なんですよ。いやここではね本当みんな受け入れてくれてタックルコースケってみんな呼びますから名前覚えてくれて僕もアンクルトリーで撮ってますアンクルトリーたまにコーチって呼ばれるこっちの子供たちの特徴みたいな感じることありますか？特徴っすか目の前のことをめちゃくちゃ楽しんでる、サッカーもそうですしなんかちっちゃいこと、日本だったらそんなこう気にもしないようなことをギャハハハハってこう笑える寛容さというかね一日一日楽しんでます。海外の人とコミュニケーションするのは別に抵抗ない。ちょっとは抵抗はありますよ未だにドキドキしますよ。伝わらないなとか難しいやっぱり。あんまりそれがストレスっぽくは見えない。ストレスはそんななん感じじゃないか通じなくて当たり前っていうか通じへんけどなんとなくこう言いたいことを伝えたいっていう気持ちはあるので間違ったら恥ずかしいとかそういう気持ちはないです。なんとなく生活できてるそういう自信はあって子供たちにもなんかそういう面を知ってほしいなと思う。上手な英語を喋らんでもいい失敗してもなんか伝わんねんっていう英語ってうまく喋るためのものじゃなくてコミュニケーション気持ちを伝えるもの情報を伝えるためのツールでしかなくてでもそれがあったら便利だよちゃんと伝わるっていうのを感じ取ってほしいなっていうのは思います。本当のこと言うとここに拠点を置くのもちょっと迷ってました。整いすぎてるっていうのは去年来て分かってるので囲われた敷地の中ですごく安全でローカルにポンと入るのとは全然違う果たしてここでいいのかなとはちょっと悩んでたんですけど他の選択肢がちょっと私たちのハードルが高すぎて逆に完全に自力だとローカルのつながりがないないかもしれないそうなんですよ。どうやってそのつながりを作ればよかったんだろうって思うのでこのスタッフさんがねめちゃくちゃ優しくていや本当ここが地域とつながってるっていうのがすごいやっぱ分かるので、せっかくここにいるし、そういう地域に出てとか、ローカルをもっと感じたいっていう、そっちで行こうかっていう話はいろいろしてて。住まれてみて率直な感想、まず暮らしは住みやすいっすね。美味しいですね。食事がだいたい僕はいろんな海外行ってても合わないんですけど辛いものが食べないんでタイとかもう地獄です外で食べてもそんなにストレスなく子供でも食べれるし逆に美味しいなと思うので人がめっちゃ優しい。こんな愛想あるのも珍しいと思います。だからその職業的なことで優しくしてるとは別のところに親切のなんか塊があるというか心からそうなくしたものが帰ってきたぜみたいなのが2回しかも同時ぐらいにあって米を5キロ買って忘れて帰ったんですよ。どこに忘れたかは分からなかったんですよ。トライシクルに乗ろうとしたら米屋のおっさんから声かけられて「あれこの前5キロ忘れてなかった？」って言われて取っといてくれるで顔も覚えとってくれて普通ありえないと思うんですよね。海外に行って物なくして帰ってくるっていう、逆にここ辛いなとかここ困るなとか雨とね停電、雨が降ったら結局ねちょっと危険だから出れないですよね、そうすると家の中で何するっていうでも停電です。インフラが全部切断される。そう一番洗濯が辛かったかな。しないし乾かないしそれは確かにそうです、ちょっと心が痛むのがお金ちょうだいっていうなんていうんですか物乞いの人が寄ってくるというかどう対応したらいいんだろう何が正解なのかなっていうのは常に考えるかもしれないですね、例えばサッカーでユニフォームとか寄付したんですけどいいことしたなとも思うけれども渡ってない子もいるんですよね。そうするとなんかいらんことしたかな格差をなんか助長したぞみたいなやって終わりもなんか良くないしかといってできるのにやらないのもどうなのかなとかなんかそういう葛藤が生まれるっていう葛藤を感じるところがやっぱり大事なんじゃないかなって私は思います。答えが出ないですね、多分何も考えずにもうボーイさんには一切渡さないって決めちゃうとか、もう全部渡すで決めるとか、そうやって葛藤から逃げる人の方が多い。考えることもやめちゃう面倒くさいし向き合いたくないからそ
それはやっぱね、半年いるからだと思う。僕初め物乞いの人に渡してないです。一切渡してなかったんですけど、無視してた。先月ぐらいから渡し始めました。僕らだけじゃなくて別にフィリピンの他の人たちもね渡してるし、遊んでる時も他のフィリピン人の団体がこう来てお菓子とかわーって食べてて、僕らが何も持ってない時にお菓子くれたり、僕らだけじゃなくて他の若い子たちにもお菓子同じように与えていったら、なんかああいう文化がねやっぱある。全然知らない人にもものを持ってたら渡すっていう、なんかそれはやった方がいいなとは思いました。他のスタッフの一人の女性のお家にホームステイですね。彼女が OK よって言ってくれたので行かせてもらったんですよ。フィリピンでの実際の生活ってこういう感じかっていうのを体験できたんですね。簡単に言うと電気は通ってるけど、電気と携帯冷蔵庫はだない、けでそうライトと冷蔵庫のない生活ってこうなんだっていう、ほんとシンプルなんですよ。寝るところと、台所とちょっと外とつながってるこういうオープンテラス的なスペース、トイレもお風呂も近所の人と共同、洗濯も外だし、晩ご飯よね、海行こうって言って魚を取りに行った。網を男性がこう網を持ってちょっと潜ってぐるーっと回って、その周囲の魚たちをもうぐさーっと根こそぎ取る。できたけど魚こんだけしか取れない。でも彼らはそれだけなんですよ。それを持って帰ってフライにして、あとはご飯とそのちょっとだけ取れたお魚を塩で食べる。今日の晩ご飯を自力で取ってくる。今から取りに行く、これなかったらどうしたんだろう、野菜ない、果物がまずないっていう、その衝撃がね、なんだけどもみんなめちゃくちゃ明るいんですよ。ホームステイして初めて知るリアル。お昼に山の方に行ってトウモロコシ畑のトウモロコシこうやってもぎって取って、最初から火を起こして直火でトウモロコシをブサッと焼いて、ちょっと焦げたのをカリッと食べてめっちゃ美味しいって言ったり、そういう素朴なアクティビティ、なんか遊びにもなってない行動がすっごい楽しかったので、なんか日本だと仕事プライベートとか今から遊びますとかってこう全部切り分けられてる。フィリピン全部こう一緒なんですね。暮らし、仕事、生活みたいな、全部つながっちゃう遊びとかも全部もう同じなんで、こんな暮らし方もあるんだっていうちょっと衝撃がありましたね。なんか間を大切にするようにはなったかもしれないですね。僕はどちらかといったら魚でいうとマグロなんで、止まったら死ぬみたいな生活してたんで休み予定なかったらなんかもうそわそわするみたいな、なんか入れたい予定みたいな。ここに来たら、一番の衝撃は僕は時刻表がないっていうね、バスとか自分に何分前に行きゃえんっていう、だから1回ぐらいイライラしてたんですけど、なんかそこにイライラしなくなったっていう、なんか分刻みとかじゃないといけなかったマグロが、別にマンボウでもいいかみたいな当たりを分かりやすくフィリピンに来てなかったらそうはなってないと思うんで、今後またフィリピンだとか別の国だとか住みたいとかありますか？ね、それももう話し合ったんですけど、もう私はこのやりたかった海外で暮らしたいって思いを半年間だけど達成することができて、ああよかった楽しかったで、もうこれからの人生の糧にしたい、家族で行けてよかったな、いい経験できたなっていう心の中の宝物みたいな感じで持ち続けたらいいなって思います。心機一転また頑張れるっていう感じで、僕は違うんで、僕はやっぱりこれを生かさないといきたいみたいなと思ってる。今後10年どうしていくかっていうのを考えに来たし、それで結構ね今のメンバーに迷惑をかけてるところもあるんで、会おうとかがこう日本に帰ってどう反応するかも結構楽しみですけど、そこでやるぞっていう気持ちが高まりました。海外で生活してみたいけど、仕事もあるし、子供もいるしとか、腰が上がらないっていう人がいたとして、半年間こうプチ移住みたいなのっておすすめしたいですか？めちゃくちゃおすすめしたいですね。おすすめしたいですね。できるんだったら本当にやってほしいです。やってみたらいいと思いますよ。やっぱ暮らすっていいことばっかりじゃないんで、なんかそこも経験してトータルでどうかなっていうのをちょっとぜひ考える機会としてはぴったりだと思います。半年は。フィリピンに来てから家族一人一人が毎月目標を立ててきたという鳥釜家。半年間一つずつクリアして新しくできるようになったことも随分増えました。帰
刻が迫ってきた今、ひろゆきさんが最後に挑戦しているのがモリ突きで大物を仕留めること。漁師さんから買いました。これ2500ペソ。地元の漁師さんとも仲良くなり、一緒に魚のスポットへ連れて行ってもらっているそうです。魚はね、浅いところはね、小さいのしかいないんですよ。15メートルとか20メートルのところ、他もう6メーター7メーターぐらいか精一杯。現地の人たちと触れ合いながら暮らす中で、新しい自分に気づかされたり、今まで考えもしなかったことを考えさせられたり、時には人生観が変わってしまうほど鮮烈な体験をすることも。フィリピンにはどこかそんな不思議な力があるような気がします。